猫さんの選択。草。まさかすぎるわ。なんでよ。平和すぎる喧嘩。ポケモンでこんなの見た。かわよすぎる。ポケモン草。マイペースいて草。日光が好きな猫さん。わろた。強い意志を感じますね。草。速度に草。 2枚開けたところでダメだった。草。猫が可愛いことはわかる？